マイタウン市川。今回の特集は健康づくりに、仲間との交流に、さあスポーツを始めようです。お楽しみに。それではウィークリーヘッドラインのコーナーからいきましょう。12日、少年自然の家で竹や木を使って自分だけのオリジナルの小物を作る竹細工工房が開催されました。このイベントは少年自然の家が行っている主催事業の一つで、ものづくりの楽しさや出来上がった時の喜びを体験してもらおうと毎年開催されている人気のイベントで、今回も多数の親子でにぎわいました。この日は市内に工房を持つ入川義雄さんと香妻陽一さんを講師に招き、木の自然な形を生かしたペンスタンドやクワガタ、カブトムシなどの昆虫の模型、昔懐かしい竹とんぼや竹のおもちゃ作りに挑戦しました。参加者は仕上がりをイメージしながら木を削ったり、キリを使って穴を開けたりしていきますが、普段使い慣れない工具に悪戦苦闘といった様子です。ノコギリって引くときに切れるんですよ。こうやってね、自分のおへその方に向けて切る。まあ、うちでそんなことやんないもんね。でもこれで出来上がり。それでも親子で協力しながら徐々に作品が出来上がっていくと、自然と笑顔になり、ものづくりの楽しさを存分に感じている様子でした。楽しかったです。足の長さを調節するところが難しかったです。結構いいと思います。こんにちは、サイドエミです。皆さんはスポーツをしていますか？あたりもすっかり暖かく春めいてきて、体を動かしたい気分になりますよね。そこで今回はみんなの街のスポーツクラブ、総合型地域スポーツクラブを特集します。現在市川市では3カ所を拠点とした3つのスポーツクラブがあり、子どもから大人まで幅広い世代の方が集い、スポーツを通じた健康づくりや交流が行われています。そんな総合型地域スポーツクラブとはどのようなものなのでしょうか？スポーツセンターにやってきました。ここからはスポーツ課の星さんにお話を伺います。星さん、よろしくお願いします。まずは総合型地域スポーツクラブというのはどのようなものなんでしょうか？はい、一般的に小さなお子様から大人まで、幅広い年齢層の方々がご自分の趣味、趣向、技術レベルに合わせて様々なスポーツを体験することができる地域密着型の、スポーツクラブとなっております。運営の方は地域住民の方々が中心となって、会員の皆様の会費で運営を賄っております。どのような方が教えてくれるんですか？はい、専門的な知識と経験を持った方々が教えていただくことができます。具体的にどんな種目があるんでしょうか？はい、クラブによっても差はあるんですけれども、気軽に参加できる軽スポーツから競技スポーツ、また小さなお子様から親子で参加できる教室など、数多くの教室を取り揃えております。総合型地域スポーツクラブの一つ、市川スポーツガーデン河野台は、スポーツセンターを活動拠点として平成18年に市内最初のクラブとして設立されました。 ISG 河野台の競技種目は3つの形態に分類されています。1つ目は一般種目。これは会員になった時点でいつでもフリーパスで参加でき、キッズターザンクラブやサッカーなど15種目です。2つ目は有料種目。別途コーチ料が必要となりますが、
プロ講師のよりきめ細やかな指導を求めるクラブ会員を対象としていて、ランニング教室、聞く力アクティビティなど6種目です。そして3つ目はプラスワン。会員登録がなくても誰でも参加でき、ノルディックウォークやバスケットボールなど5種目です。今回は ISG 河野台のスポーツ教室を体験してみたいと思います。クラブマネージャーの小畑明子さんです。小畑さん、よろしくお願いします。おはようございます。よろしくお願いします。今日こちらではどんな教室が行われるんですか？キッズターザンといって、1と2がある中のこれは1なんですけど、親子で遊びに来ているのに体作り、動き作り、そして体幹トレーニングになる、そんなクラスをやっています。子どものお供で来ているのではなくて、お父さんお母さんもお子さんと一緒に遊びながら自分自身の健康作りになるようなトレーニングをやっていますので、ぜひ一緒に今日はご参加ください。お願いします。はい、よろしくお願いします。このキッズターザンクラブは設立当初からある種目で、 ISG 河野台の原点といえる教室です。サイドさんも参加してみました。お尻タッチいきますね。みんないっぱいお尻叩いてあげてください。お父さんお母さんはあんまり走り回るんじゃなく、こううまく避けるような感じで逃げて、このまま逃げてくださいね。仕事や子育てで普段なかなか運動する機会を作れないお父さんやお母さんも、子供たちを楽しませると同時に、知らず知らずのうちに良い運動ができてしまう教室です。よし、ほい、意外と思った以上にハードです。これちょっと親の方もしっかりと体幹を鍛えることができそうです。スタート。1お腹がプルプル、3、4、頑張れ、5、6。さあ、続いては有料教室のエンジョイスポーツを体験してみたいと思います。有料教室ではプロのインストラクターの方が教えてくれるということで、本格的にやってみたい方向けですね。さあ、インストラクターの石川さんにお話を伺ってみます。石川さん、この教室はどんな教室なんでしょうか？はいはい、そうですね、運動の基礎をすごいもっと大きい、土台を大きくするっていう意味で、その今後小学校とか中学校行った時にも運動の基礎はできてないといろんなことにも挑戦できなかったりするので、運動を強制するというよりも好きなことをいっぱいやって楽しく遊んで体を動かして体を作っていこうってことなんですね。こちらは会員有料種目の教室、エンジョイスポーツ。プロのインストラクターによる少し本格的な運動を行います。フラフープやボールを使った運動など、楽しみながら反射神経や頭を使った動きを身につけることができます。はい、スタート。ちゃんと大きいか小さいかすぐ見て判断してよ。はい、スタート。内もも使ってください。帰る後ろ向き。 ISG 河野台への入会はスポーツセンター内 ISG 河野台クラブハウス受付窓口での手続きとなります。詳しくは ISG 河野台で検索してください。平成19年に市内2番目のクラブとして設立されたISG 塩浜。塩浜市民体育館を拠点とし、市内南部を中心に活動しています。現在は10種目の教室を開催しています。子どもからお年寄りまで、誰でも参加できるクラブです。お友達ができるというのが一番いいんじゃないでしょうかね。近隣の方たちとね、非常に和気あいあいと皆さんやってます。市川市の、たまたま広報を見てですね、でこういう、活動があるというのを初めて知りまして、で、その前に妻も入ってたんでですね、ちょっと、バレエというのは
小学生中学生でちょこっと体育の授業でやった程度だったんですけど、まあ、参加してみようということで体験で入りました。ボールもすごく柔らかいので、特に突き指もしないので、私の初心者だったんですけど、初心者でもすごく楽しめるスポーツだったので、今でも続けられてます。はい。ISG 塩浜への入会は塩浜市民体育館2階 ISG 塩浜クラブハウスでの手続きとなります。そして今年1月、市内に3番目のクラブとして北市川スポーツクラブ、通称 NISC がオープンしました。屋外競技が中心になりますので、まして本拠とするところが公園、運動公園ということでございますので、居心地の良い、空間が作れるような、そんなことを心がけながら、その屋外競技に、特色を持たせて徹底的に、推進していこうと思っています。まだ会場ができていませんが、北市川運動公園、テニスコート新設で12面ということがございますので、なんといってもテニスが一番人気ということでございます。また、サッカーも隣の北市川フットボールフィールドさんに、ご協力いただいて、大変良好なグラウンドがございますので、サッカーの方もその次に人気があります。居心地のいい、いつも行って仲間に会える、そんな場所にしていきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。現在6種目の教室を開催していて、夏からは柏井町に新たに完成する北市川運動公園を拠点に活動します。軟式からだったのでちょっと軽く考えてたんですけど、結構基本的なものから全部教えてもらえるので、すごい運動不足解消になってます。家族で参加してるんですけれども、部活とはまた違った楽しさで、厳しくないので伸び伸びできていいと思います。お母さんに行ってみればと言われたので来てみたら、たくさんボールが打てて楽しかったです。中学生になっても多分テニスをやると思います。北市川スポーツクラブへの入会は公式ウェブサイトからできます。北市川スポーツクラブで検索してください。さあ、いかがだったでしょうか。総合型地域スポーツクラブ、楽しく自分のペースで体を動かせるのはもちろんですが、地域の皆さんとコミュニケーションが取れるのも魅力の一つですよね。また種目もたくさんあるので、いつでもどこでも自分に合った楽しみ方ができそうですよね。皆さんもぜひ体験してみてはいかがでしょうか。ラグビーフェスティバル with クボタスピアーズ NTT コミュニケーションズシャイニングアークスを3月26日午前10時からスポーツセンターで開催します。ラグビー体験や安全に楽しめるタグラグビー体験と大会を行います。運動できる服装で直接会場へお越しください。北総線北国分駅周辺の良好な環境を確保するため、4月1日から駅周辺を自転車等放置禁止区域に指定します。自転車などを駐車する際は4月1日に新設する有料駐輪場を利用してください。詳しくは市公式ウェブサイトで確認するか、交通計画課までお問い合わせください。次回の放送予定です。3月25日からのマイタウン市川は、3月1日にオープンした全日系ホールを特集します。ぜひご覧ください。